はい、皆さんこんにちは、マサでーす。今回は都市伝説とか2チャンネルの怖い話が好きな方では皆さんご存知だと思いますけども、この如月駅っていうお話が映画になったっていうお話、動画を進めていきたいと思います。はい、これまたね、映画館のところでこのチラシをもらってきたんですけども、はい、また定位置に戻って見てみましょう。ということで、まだまだ周先生の映画授業の時間がやってまいりました。ということでね、綺麗なお姉さんが映ってますけども、これはね、まあ如月駅なんですけども、6月6日から、上映されるみたいなんですけども、そこにはそれはたどり着いてはいけない異世界の駅、如月駅だったっていうのね、知ってる人はもう有名なお話なんですけども、まああんまりそういうにはあんまり興味ない方には初耳な、駅名なかもしれませんけども、これはね、確か静岡の浜松が舞台だったと思うんですね。まあちょっとストーリーから言うてますと、これはね、まあ、これ一応実話を元に作られたっていうお話なんですけども、2チャンネルであった、投稿式のね、スレッドからのお話で、この2004年ですね、1月の、8日、8日ですね、ハスミと名乗る、女性がね、この世には存在しないこの如月駅という、この異世界の駅にたどり着いたっていうところから、物語が始まるんですよね。それが2チャンネルに投稿されたんですよね。今こうなところにたどり着いたんですけどって、ね、まあ、怖いお話のチャンネルだったスレだったと思うんですけども、その時はね、当時はね、リアルタイムでね、2チャンネルで投稿されて、そして今も語られてるっていうお話なんですけども、そして、その投稿されて、その駅について、そこからもいろんな、まあ、スレッドの、レスでね、いろんな怪が、襲ってくるっていうのを、襲ってくるっていうかね、怪、不思議なことがね、いろいろ書かれていくんですね。そして、いろんなことが起こるんですけども、突然一切書き込みがされなくなって、まあその後いろんな、ネット上では、様々な憶測とかね、考察がね、言われてね、まあ現代版の、神隠しじゃないかとかね、言われてたお話なんですけどね、この如月駅っていう、この元々あるね、お話はね、そして今回それが、映画になったっていう、お話でーす。まあね、如月駅とかね、あとね、僕が好きなのは小鳥箱とかね、両面宿儺とかね、そういうのがあるんですけども、まあそれも後々また映画になっていくのかなーと思ってるんですけども、まあこのお話はまあそうですね、キーワードとしたらまあ、新浜松駅とかね、太鼓の、まあ、ネタバレになったらあかんので、まあ、あんまりまあ言わないですけども、まあ、キーワードになるのは、新浜松駅とかね、太鼓の音とかね、まあ、トンネルとかね、片足の老人とかね、あと、ひなっていうやつね、あと、親切なおじさんとかね、いろんなキーワードが出てくるんですけどね、まあ、話をしてる方にはね、ああ、あそこか、あの部分か、あのシーンかっていうふうにね、思い浮かべると思うんですけどもね、まあ全然わからない方にはどう何の話かなと思うんですけども、まあ摩訶不思議なお話で、まあ人気の、都市伝説のお話です。今回映画がされたのね、主役されたのは全裸監督のシーズン2とかにも出られてたんですかね、この綺麗なねお姉さんですね、これ、
こちらの方ですけどもね、スネマツ、ゆりさんでしたかね、初主演される方なんですね。それでね、あとは脇役というか、まあ、他に出てこられるのは、まあ、本田望結さん、本田望結ちゃんかな、とかね、あと佐藤恵理子さんとかね、そんな方がいろいろ出てきてて、監督はね、これも都市伝説の、鮫島事件が、映画した新鮫島事件っていうやつね、長江二郎さんでしたっけね、名前確か、これもこの映画はちょっと賛否あったんですけども、その監督が、メガホンを取ったという作品なんですけども、都市伝説シリーズの、まあ、これは第何代なんでしょうかね。これからもどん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 、まあ、夏に向かってホラー映画とかね、映画化されていくのかもしれませんけども、都市伝説ね。この前は、まあ、牛首村ですね。木村拓哉さんの長女が、長女じゃないな、次女の幸喜さんが主役されたのがありましたけども、まあ、どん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 日本映画も頑張って、ホラー映画を作っていくので、皆さんも、よかったら、ホラー映画好きの方は、見たら、楽しいと思いますよ。ねえ、僕も、これからまた夏に向けてね、いろいろ、ホラー映画とかね、怖い動画とかいろいろまた借りたりとかテレビとかで見たいと思いまーす。はい、ということで今回は如月駅というのを紹介しました。はい、最近後ろばっかりいてる周先生なんですけども、今回は周先生をバイバイでお別れしたいと思いまーす。はい、ということで今回は如月駅を紹介しました。それでは皆さんありがとうございました。シュウでした。マサでした。はい、また最近映画の紹介ばっかりですからね、まあ懲りずにまた遊びに来てくださったら嬉しいです。またおもちゃとかね、プラモとかね、いろいろまたちょくちょく、紹介してますので、まあ吉岡ショート動画ではね、まあ、主に競馬とかね、吉岡里帆さんの可愛いシーンの動画をアップしてますので、皆さんよかったらよろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いしましょう。それではまた。またね。バイバーイ。ありがとうございました。